して誠にありがとうございます。当機は羽田空港へ向け降下をしておりますが、羽田空港関東地方周辺も台風10号の南からの湿った空気の入流に伴いまして、発達した雲が散在しております。もう間もなくしますとベルト着用サインを点灯させ、最終の着陸態勢に入ります。座席ベルトをしっかりとお締めください。ご協力をお願いいたします。現在のところ羽田空港到着予定時刻は定刻5分到着を見込んでおります。なお1点お願いございます。駐機場に、停止後ドアが開きましても客室乗務員の指示があるまで着席したままお待ちください。また降機の際は前のお客様と適度な距離をとって降機いただきますようご協力をお願いいたします。それでは到着までもう少々お待ちください。本日はご搭乗いただきまして誠にありがとうございました。